レアード、聞こえなかったのか。わかりました。すまないな。レオン様。言うな、レアード。そろそろ帝国の領内に入ったな。レオン、ラーナ姉さん。敵です。待っていたぞエルウィン。レオン、レアードか。俺たちは戦いに問答無用。やる。灼熱の炎で全てを飲み込め。者の剣となれ。我が命に従いその姿を現せ。
レオン様からの命令とはいえ、今からでも遅くはない。そうはいかない。渡ってアド。我が敵を撃て。その姿を現せ。
者の剣となれ。大切なのは心。灼熱の炎が全てを飲み込む。